1億7000万人のサッカーファンの皆様、こんばんは。どうも、東海オンエアです。さあ、いよいよ開幕です。ワールドカップ。ということで、やってまいりました。第1回、ウーバールーパーワールドカップ試合結果予想。こちらの放送席から実況の哲也と、解説のようで、お送りさせていただきます。いきなりですが、皆さんご存知でしょうか？前回の2010年ワールドカップ南アフリカ大会で8試合の試合結果を予想し、見事全て的中させたタコのパウル君のことを。しかし、パウル君はすでに亡くなっており、ゾウやパンダなど様々な生物が後継者として試合結果を予想してきましたが、的中率はどれもいまいち、後継者となるものは現れませんでした。しかし、今夜、ついに2014年ワールドカップブラジル大会で、パウル君の後継者となり得る存在が名乗りを上げました。それがこちらの、ウーパールーパー。ウパバル御殿、疾風神雷侍、漆黒悩み、極炎の聖騎士、神明を司る、サイコ水流、パンダル、通称、ウパバルです。さあ、キックオフです。日本対コートジボワール、2014年ワールドカップブラジル大会日本の初戦です。ワールドカップにおけるこの試合の重要性というのはどういうものになるのでしょう？初戦は本当に大事ですね。一番大事です。なので個々のレベルの高い攻撃陣を備えたコートジボワール代表を相手にオープンな試合展開で打ち合いにならないようにしなければなりません。なるほど。さあ、この試合一体どのような展開、おーっと、ウパマル動いた。ウパマルはコートジボワールの方を向いています。コートジボワールの武器はどういったものなのでしょうか？中盤の中心選手であるヤヤトゥレ。おーっと、ウパマル、ここで日本を浮いた。日本はコートジボワールに対しどのように戦っていけばよいのでしょうか？コートジボワールは中盤から後ろに難があってフォワードが強みのチームなので、前がかりになりすぎることを恐れて引いてしまうと、身体能力と高さでかなわない日本にとっては自殺行為となってしまうでしょう。そのため日本はできるだけ中盤を…おーっと、ウパマル、ここで大幅に日本へと近づいた。はぁ、あ、試合開始から1分半経過、残り3分半、このまま動きがなければウパマルの予想は引き分けということになります。さあ、試合時間残り1分となりました。りょうさん、この試合の結果、ズバリどうなると予想されますか？日本の勝ちはもう目前なので、ここまで来たら、ぜひ日本の勝ち。おーっと、ウパマル、ここでコートジボワールを向いた。さあ、試合時間残りあとわずか。あー、いてれれれ。おっと、ウパマル、動き出した。コートジボワールに向かって歩き出した。このまま行ってしまうのか？このまま入って、入ってしまった。コートジボワールの勝ちだー。りょうさん、このような展開になってしまいましたが、この結果どう受け止めますか？非常に残念な結果になってしまいましたね。しかしこれはあくまでもウパマルの予想なので、皆さん一丸となって日本を応援しましょう。はい。日本対コートジボワール、注目の試合はあさって6月15日日曜日、日本時間午前10時よりスタートです。